じゃない。冒険の旅はきっとピエトロも気に入るわ。冒険、そうよ、剣の修行にだってなる。カズ族の力と人族と竜族両方を受け継ぐピエトロの力を合わせれば何だってできそうな気がするの。昔のようにカズ族を復活させることだって夢じゃないって。復活か。そうよ。そしていろんなところでいろんなものを見て楽しく愉快に過ごすの。いいなぁ。どう？でも覚えてないんだろう？え？大昔の世界からやってきて、そして風族はもうこの世の中にはいない。みんなどこに行っちゃったんだろうね。大昔じゃない。今ここに私がいるもの。そうだね。返事は今すぐしなくていいの。あいつの竜の力は本物だ。お前のせいでかえってヒュー様の関心をそそっちまったじゃないか、サンダー。え？僕のせいで？そうだ、頭いいって言ってオイラのことをおだてたからだ。ん？そんな。ったく、こんな人族の連中の中で一生暮らしたいのか？お前もちっと頭を使え。あの竜の力をなんとかしないと、しまいにはもう一人ご主人様が増えちまうぞ。ご主人様が二人に？うん、そうだ。二人かー。どうした、眠れないのかい？夕食の時も無口だったしね。何かあったのかい？別に何も。さてはあんたの王子様かね。私のことじゃないわ。ちょっと目が覚めちゃっただけ。それだけ。まあいいか。でも寝る前には歯磨きをお忘れでないよ。姉さん。おい。若い時。なんだよ、私は今でも若いんだよ。旅したことある？旅か。いいよな。まったく、ガキが。ん？あ、あれは、ん？アネモリトス。アネモリトスって、何？ともかく、昔世界には人族、竜族、風族が一緒に暮らしていたんだ。仲良しだったのかしら。私、たくさんの人族や竜族を思い出せない。まだ記憶が全部戻ってるわけじゃないけど、見たっていう気がしないの。今も人族と竜族は遠く離れて暮らしていて、会うことはほとんどないもんね。大地を人族が耕し、大空に竜族が舞い、その間で風族がどこかに行こうとしていた。もしかしたら争いが起きたのかもしれない。争い？その争いが原因で私たちは。ピエトロ。うん。旅に出ていろいろ調べればきっと分かってくるわ。そうかもしれないね。そうよ、行こうよピエトロ。ね、ピエトロ、ここだよ、ナルシア。こんにちは、ヒュー。こんにちは。で、ギルダさんはなんて言ってた？旅は大人になったらいくらでもできるって。でも今なんだよな、これが。子供のうちはいっぱい覚えることがあるだろう。だって姉さんらしいわ。ふふふ。何がふふふだ、こっちは真剣なんだぞ。でも確かに昔のように風族を復活させるのはいいことかもしれないって。それで？じゃがなぜ風族が滅んだか。でも夢中なの。何かわかったの？そう。でもこんないっぱい本積み上げちゃって、いつものミュージカルよ。でね、調べるの手伝ったんだけど、私の魔法で本が全部蝶々になっちゃって。私びっくりして呪文何度も間違えちゃうし、姉さんは怒り出すし。うん。元に戻すのにもう大騒ぎ。
ちも大変だったね。大変も大変だったのよ。ねえヒュー、姉さんがもう一度あなたに会いたいって言ってるんだけど、来ない？思い出せることだけでいいから話が聞きたいんですって。行ってみようか。ねえヒュー、ギルダさんだったら相談に乗ってくれるさ。ヒュー、行かない。ヒュー、ピエトロ、私行きません。どうして争いが起きたか、それは人族のせいよ。風族の心を人族が踏みにじったんだわ。え？ねえヒュー、怒ってるの？風族のことが忘れられてしまったのは、人族が自分たちの醜い行いを思い出したくないからでしょ。そんなあ、どうした？ いえ、何でもありません。ちょっと手が滑って。あのバカおじ。これだこれだ。これがアニモリトス？そうだ。でもしとこれは泥棒だよ。ご主人様が困っているのに、オイラたちが黙ってていいのか？それが風族ってもんだろう。え？いつからご主人様思いになったの？いちいちうるさい、気が散る。ピエトロ、お前の竜の力はもらった。よくもよくもオイラたちのご主人様を悲しませたな。お前から竜の力がなくなれば、竜様もとっとと元の世界に戻る気になってくれるだろうよ。行くぞ、サンダー。はい。神々魔王さんは何でも男のロマン、ロマンって言うんだ。いっぱいありすぎて僕には何のことだかわからないや。ロマンって好きなもの？ナルシアも神々魔王さんのロマンなの？違う！教えてやる。基本その1、昼寝こそ男のロマン！か
指先。